やん。あれ人。あれ人？うん。え、あそこポイントなの？あそこポイントよ。で、スケボーの練習するとこやね。これな、でもちょっと路面が悪いな。ビビったわ。あれ、ラッシャーさん、ラッシャー入ってるって、もうみんな出たよって。予感がする伸び方するんだな。案の定ツンっていったもん。うわ、切れたなと思って。ただショップや。いいよ、半分ずつ。これ塩焼きそばと銀シャリと卵焼き。これのことだ。ハンバーグ。焼きそば一つと。塩焼きそばを一つ。はい。で卵焼き一つと。卵焼きを一つ。はい。それから銀シャリ二つ。銀シャリ二つ。このラッキョっていくらなんですかこれ。250円。じゃあこれ一個。何？あ、ウエストの。家までだって。わからんわ。え？あ、花びら。右？
渡ってない。